どうしよう、どうしよう。2021年5月9日この日、一人の女性が夢の舞台へと向かっていた。彼女の名前はポニカロード太田あかり、通称あかりん。日付が入ってます。あかりんには一つの夢があった。そうですね、私たち今年でも今7年半になるんですけれども、もうデビュー当時からハマスタで立つということは本当に夢の一つとして掲げていたので。そう、横浜スタジアムでの始球式。そんな夢が実現するかもしれない千載一遇のチャンスが訪れた。ファン投票で選考される始球式の最終候補2名にまで絞られたのだ。こう横浜純情小町さんの方 で同じ横浜ご当地として活動しているので、本当にライバルの存在なので絶対負けたくないと思って、もうこの投票初日からファンの皆さんだったり、こう知り合い共演者だったり、お友達のみんなに投票をお願いして、もうなんだろう、もう眠りが本当に毎日浅くって、で29日が投票締め切り日だったんですね。でもその日はもうなんだドキドキ しすぎちゃって、もう泣きそうにもなったりして。そして運命の結果発表当日、LINE でこう決まりましたよっていうお知らせがあって、それで会いに行ったって。見事7年半越しの夢を叶えるチケットを掴み取ったのだ。そこから毎日投球練習。この間忘れた持ち方ですね、球がね、こう縫い目っていうのがある。野球初心者のあかり、ボールの握り方からスタート。見る方はね、経験あるんですけど、こう実際にこう投げる方は本当に学校の体育の授業とかぐらいでしか本当に経験がないので、でも絶対もう立ったからにはもう何うまく投げたい、本当は100キロ出したかったんですよ。目標は球速100キロ。あった、そう、1、2、3、それ自分で1、2、3ってやる感じで、1、2、3。そう、頑張り屋のあかりん、何度も何度も投げ続け、ようやく形になってきたかな。本番は多分球場も広いし後ろも広いからすごい遠く感じると思う。でそこに人がいるからもっと自分の位置決めて投げたら届くと思う。お疲れ様でした。ありがとうございます。素晴らしい、頑張ってください。めっちゃ上手くなったよね私、めちゃめちゃ上手くなった。そして夢が叶うその当日。ありがとうございます。来たね、ついに。え、ついに来たね。ね、ついに来た。しかもすごいさ、もう晴れてる。朝曇りだから心配だったんですけど、めっちゃ晴れで飛び切りの始球式日和となっておりますので、皆さんお楽しみに。しかし、実は本番前日、とんでもない事件が起きていた。なんかファンの皆さんがノーバンでやってねって言ってくださってて、それを私ずっとノーバンをノーパンだと思ってたみたいで。ノーバンをノーパンと勘違い事件。ノーパンだったんですか。ノそう、えと思って、いや、まさかそんなことはないよなと思って。前日メンバーのユッキーに相談。そしたらそこで初めてノーパンがノーバン、ノーバウンド
ってことだよっていうことを知りました。あ、じゃあ当日ちゃんと履いてたんですね。はい、履きました、ちゃんと。よかったね、でも前日に聞いといてね。ね、そうですよね。だって、うん、ね、風もありましたし、結構ボリューミーなスカートだったので危なかったですね。しっかりパンツを履いて迎えた当日、あかりんに嬉しいサプライズが。見てください、私がね着させていただくドレスです。めっちゃ可愛い、めっちゃベイスターズ、すごい、いやめっちゃ楽しみですね。なんか可愛い衣装着てましたけど、あれどうしたんですか。あ、さあ、あれ可愛いでしょ、可愛い。さあ、あれはあのフレア横浜元町本店さんの衣装をお借りして、こうベイスターズずっとコラボしている衣装になってて、それを当日借りて来たんですよ。上がりましたね、その全身ベイスターズ、頭から下までベイスターズで、靴も全部貸してくださって、でみんな可愛いねって言ってくれて、テンション上がりましたね。割とリラックスしているように見えるけど、実際はそうでもなかったみたいで。緊張してないつもりだったし、あ、緊張してない大丈夫と思ったんですけど、なんだろう、その当日にメンバーと会う時間があったんですね。その時にもう私泣いちゃったみたいで、あそこで緊張してたんだっていうのがありましたね。覚えてないくらい緊張してたんだ。いや、緊張してるって感じがしなかったんですよ。とりあえずもう絶対あのまっすぐ投げようっていう、なんだろう、なんて言うんだろう、使命感というか、絶対やるぞっていう、何、メラメラパワーの気持ちの方が大きかったので、メラメラパワー、メラメラ、何、みなぎる鼓動、バクバク、そう、バクバク、メラメラ、メラメラ、メラメラの方が大きいですね、メラメラ。メラメラ、大なり、バクバク。まあその前まで練習はずっとしてたんですけど、その当日はまだ練習してなかったので、ちょっとなんか緊張してできなくなるんじゃないかみたいな不安もあったんですけど、あのスタッフの方に教えていただいて、やればやるほどできなくなってきちゃってて、で焦りもあったりして、こうフォームが1,2,3,4ってあるんですよ。こうまず足を向くのが向いて、足を上げてとかの工程が4つあって、でその工程の中で足を上げるタイミングがあるんですね。でそれを結構長くやって、ね、気持ちを落ち着かせてやったらうまく投げれました。
から、あの、入ります。はい。まあ、慣れてください。どうしよう、どうしよう。練習良かった。本当ですか？はい。その瞬間の時は、わあ夢だ、あ嬉しい、ハッピーみたいな感じではないんですね。もうなんか使命感というか、もう絶対失敗したくないだったり、絶対もう達成したいって思ってたので、なんだろう、責任感みたいの方が大きかったですね。今やばい、ちょっと言いながらちょっとなんかうるってきた。え、泣きそうになっちゃった。行ってきます。そしてついに夢の舞台へ。そうですね、最初投げる前に、マウンドの端っこの方、まあ、もう右手には選手 の、 あのベンチがあるところにこう立ってて、そこ も、 あもう人数入れる人が限られているの で、 でそこに立ったら足がもうプルプル震えちゃって、そうで後ろを見るとあのフレアさんがあの窓から 見てくださってたので、それでもうわーって手振って緊張を和らげて言ってます。あかりんの、そして私たちの夢を叶える瞬間。でもあのそのマウンドの投げるところはもう神聖な場所で、もう立ったことないので、そこに行くまでに緊張しました。なんか上から見てるとそんなに距離ないんじゃないかって思うじゃないですか。結構あって、でもめっちゃ走って走ってって言って、選手の皆さんはもう長年やってらっしゃるので、ちょっとどう実際どうなのか分かんないんですけど、ピッチャーはもしかしたらこういう気持ちで、ね、その投げる瞬間もうこんなにすごく集中してやってるのかなっていうのがちょっと味わえたりもしましたね。確かに、だってもうマウンドに立ったら、もう一人しかいないわけだもんね。誰も助けてくれないというか、すっごいプレッシャーですよ、なんか。そう、だからもう選手のピッチャーの皆さんってもうすごいプレッシャーを感じながらやってるのかなって思いましたね。それでは皆さん、どうぞマウンドにご注目ください。感動するわ。私たちの分まで頼んだよ、あかりん。頑張れ。お、いいよいいよ。あかりん、ナイスピッチ。
った瞬間はもうすごくほっとしましたね。投げれてよかったと思った。でも客観的に見てたら結構いい球投げれてたと思うけど。本当ですか？そう、私も思いました、投げた瞬間で。ちゃんとキャッチャーの人に、うん、そう、なので投げ終わった瞬間ガッツポーズじゃないですけど、こういうポーズしてたんですよ私。そう、あの瞬間すごい、あ、よかったっていう、もうほっとしたのがすっごい大きかったですね、うん、今でもこう、その光景がもう思い浮かぶ。あ、そうですね、なんかあんまり浮かぼうとすると泣きそうになる。夢があった瞬間だもんね、うん、そうですね。100キロ超えました。え、どうだったのかな、どうでした。え、私の中では行ったと思います。30キロくらい。え、あんまり投げれてなかったんだ。すごいわ。じゃあ始球式7年半、うん、推しの夢がこう叶ったわけじゃないですか、うん、次の夢って今度これしてみたいとかある？そうですね、まずあの始球式という夢今回話えさせていただいたので、次はポニカロイド全員でハマスタでこうライブをしたいです。そうですね、それもあのプニカの昔からの、 あの夢の一つだったので、それを実現させたいです。一歩近づいたんじゃない？ね、そうですよね、うん、私たちの夢を乗せてマウンドに立ってくれたあかりん、ありがとう。そして支えていただいたファンの皆様、こんな素敵な機会を与えていただいたメモワールフレア横浜元町本店の皆様、横浜 DeNA ベイスターズ関係者の皆様、本当に本当にありがとうございました。次の夢に向かってポニカロードは頑張ります。